ブルースカイ。お願いします。
れですよ、座っていただいて大丈夫ですよ疲れると思うので。暑いしね今日はね。はい、皆さん今日は、押し上げワロップにお越しいただきありがとうございます。まずは私たちの自己紹介に行きたいと思います。みょんみょん。はい、皆さん一緒に手拍子お願いします。せーの、なかなか田中みおん。みおんの音は音符の音、音符みたいに弾けちゃう。今日も一日元気だみょん、ありがとうございます。中学校3年生の14歳、みょんみょんこと田中みおんです。みょんみょんって呼んでください。みょんみょん、ありがとうございます。次はリセ。はい、清らかな高原の自然に育てられました。元気いっぱい、夢いっぱい、そんな私はソレイクファームのリーサルウェポン。はい、中学2年生13歳の塩川リセです。リセって呼んでください。リセ、ありがとうございます。次はうらら。はい、おっとり系に見えてたまに独立、 JK 真っ只中ファームの癒し系担当、ポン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 、高校2年生16歳の岡田うららです。うららって呼んでください。うららー。次はコッシー。はい、好きな食べ物は枝豆、大雑把な A 型、特技は方向地、何事もコツコツコッシー、頑張りたいと思います。コッシーこと水越あゆみです。コッシーって呼んでください。コッシー、ありがとうございます。次はモリモリ。はい、 Hello everyone, are you having fun? 19歳高校5年生、今日も話をもってもって盛りまくります。それ受けファームのワイルドビューティーなリーダー。 My name is Shiaki Mori, please call me モリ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 って呼んでください。モリモリ、ありがとうございます。ということで今日は、リセコッシーの卒業スペシャルということで、そちらにちなんであるクイズコーナーを用意させていただきました。名付けてコッシーとリセの TO は誰だっけ。TO、 トップウォーターの TO ですね。なるほど。はい、ということでつまり皆さんには、これからコッシーとリセのある意外な質問がクイズですね2人にちなんだことを、聞くんですけど、皆さんにはまず立っていただいて、いいですか。スタンド、立っていただいて、で、いちいち、これだと思う人は丸、これだと思う人は×というのでその度に上げてください、はい、で、間違った人からどんどん座っていっていただいて、で最後に残った人にはプレゼントとしてリセとコッシーのツーショットチェキを撮影のみなんですけど、はい、プレゼントします、はい、特典会の時にやるので、はい、ぜひ皆さん2人の TO になってください。 TO! TO になってください。 TO! ということで準備はいいですか。はい、じゃあみょんみょん、秘密兵器を持ってきていただいて。秘密兵器、じゃあコッシーの質問からいきたいと思います。はい、私が答えればいいんだよね。そうだね、はい、コッシーが質問をしてくれます。はい、質問じゃない、答えは。それでは第1問目、デレンデレン、第1問デレン、1問目コッシーがよく履くサンダルの色は丸は白、バツは黒でお願いします。丸、いいですか。丸が白、バツが黒ですよ。いきますよ、せーの、ダン。おー、ということですけれども、正解は白です。おー、ってことは丸ですよ。バツの方は座っていただいて。難しかったかな。そうだね。じゃあ2問目に行きたいと思います。ダラン。私の眉、コッシーの眉毛は上がり眉、下がり眉。あどっちでしょう。じゃあ上がり眉だと思う方は、丸を、下がり眉だと思う方は×をお願いします。はい、いいですか。せーの、ダン。おー、結構割れたぞ。おー、割れてる。嘘でしょ。ってことは結構正解は、せーの、丸です。上がり眉です。おー、結構上がり眉です。結構、難しい、ね、結構印象的だと思うんだけど。すごい、少ない少ない。結構コッシー知られてないね。ほんとに、ちょっと頑張って皆さん。ということで、はい、第3問目、ダラン。コッシーが一番好きなチョコレートの名前は丸、ガーナ、バツ、ダース。ガーナかダース、どっちが好きでしょう。コッシーは赤ですね、どっちも。え、でもこれ結構ね、なんかちゃんとね、でもメンバーは分かるかな。うん、今までのことは分かるよね、メンバーはね。そうだね。え、どっちだと思う、リセ、ちなみに。え、ダース、ダース？おー、え、ガーナ？ガーナかと思ってた。ガーナだと思ってた。やばいやばい。マジで？ちょっと待って。あれ、コッシー知られてないぞ。嘘でしょ。嘘。じゃあまあガーナだと思う方は、まあ、丸でお願いします。いきますよ。せーの、ダン。
おー、割れたー、割れたー、割れたー、いい感じで割れるんだね、いつも。じゃあコッシー、正解は何だっけ、丸がガーナ、バツがダースです。バツです。おー、あ、そうなんだ。ダース、だってよくさ、みんなでハーツやってんじゃん。リセ、なんて言った？ダース合ってる。そう、よかったよかった。そう、そうだったんだ。そうなんです。じゃあもうそろそろ終わりが見えてきたかもしれないんですけど、第4問目いきますよ。せーの、てらん。コッシーが好きなポテチのフレーバーはあんまり食べないんだけど、でも食べるとしたらって。そう、そうだね。丸がコンソメで、バツがサワークリームオニオンです。うん、はい、うん、です。ちなみによく食べないの？あんまり食べないかも。でも質問考えてって森に言われたからちょっと考えてもらえなるほどね。ちょっとネタがないってではいいですか。コンソメだと思う方は丸で、サワークリームオニオンだと思う方はバツでお願いします。はい、せーの、ダン。おお、やばい、いい感じだ。すごい、すごいね。いいですか。で、丸2人でバツ1人ですけれども、はい、いいですか。はい、正解は、いいです。正解はバツです。すごい、すごい。おめでとうございます。じゃあ後ほど、あのツーショットステキをコッシーと、はい、後で、また後ですごいね、すごいね、すごい、いい感じになったね。一人になると思ってなかったね。うん、難しかったかな。でも早くない？早い。なんかね、実は8問用意してるんだよね。うん、あと半分、一応聞いてみる。あとあとの方が簡単な気がするんだけどな。なんかコッシーの分の時間まだ余ってるし行きますか。行きますか。じゃあ一応5問目は、夏になると出てくる私の悩みは、で、これ結構言う人もいるし、ブログに書いたりもしてるんだけどな。じゃあ汗か日焼けですけれども、はい、じゃあ汗だと思う方は丸で、日焼けだと思う方はバツでお願いします。せーの、じゃん。わあ正解は日焼けだからバツです。バツです。そう、エクボだけ日焼けしないんですよ夏。そうだね、白くなるんですよ。でも今まだなんか生存だね。まだ平気、ちょっとちゃんとね、あの日傘さして頑張ってるから、海行ってないし、うん、そうだよね。ここだけ本当になんか秋ぐらいになると、こうしてここだけ、そうなんです、真っ白みたいな。だから笑っててずっとみたいなね笑って隠してます、いつも。ずっとそんな感じだよね。はいはい、でちなみに次も行きますか。財布に入ってるカードの枚数はいや、これはさすがに私たちも知らない1枚目、12枚か26枚ということなんですけども、12枚だと思う方は丸で、26だと思う方はバスを開けてください。せーの、おー割れますね。割れるね、すごい。正解は12枚なので丸です。おー意外とあんまりそうそうって感じでしょ。そうだね、そうでしょ。そうだね、この間リセットしたんだ。あ、そういうことね。そうそうそう。前は26枚だったの。結構あったね。なんか断れなくて、店員さんに言われると、あ、カードを作りますか、あ、作っていいですかって言われたら、うん、あ、どうぞってなっちゃう。って言われるの。あ、でもなんか作っていいですかっていうのはなんか結構いいって聞いた。店員側的には作りますかだといいえってことあるじゃん。作っていいですかって言ったらはいとしか言えない。じゃあまんまとはめられてる。そう、はめられてる。なるほど、はい、まあそういうこともあるよね。はい、次も聞いてみますか。家に帰って一番にする方は、1、髪を結ぶ、うん、2、水を飲む。これは難しいね、結構。うん、そうだね。そうだよね。分かんなかった。そうか、難しいかな。うん、じゃあ、髪を結ぶだと思う方は丸で、水を飲むだと思う方はバツを開けていただけると。はい、せーの、ダン。おー、割れた。割れますね。結構割れる。正解は丸です。おー、髪の毛はまずちょんまげにします。ちょんまげにするの？はい、ちょんまげにしなきゃ。リアルちょんまげ、鬱陶しくって。え、ここ、ここあの前髪を結びます、とりあえず。うんうん、結んで、まあ熱ければもうダーッて全部結んじゃう。ここここ、本当にここ、ここここポンってパイナップルみたいになるの？え、待って、リセもやる。そう、ここやるんですよ。それさえの。でも逆にさ、なんかリセとかだとさ、長いからさ、なんかここにやるとなんか全部なんか、え、違う、そう、前髪はここで、後ろはここにある。あー、なるほどね。戦いそうだね。似てる、似てる、似てる、似てる。なるほどね、まあでも暑いもんね。それでジャージ着て、うわー、怖い、千葉県怖いわー。なんでよ、ま
そんな感じだったんですけども、はいはい、そろそろ理性の方に行きたいと思うので、はい、皆さんもう一度立って行った、うん、そうちょっと時間がないから次行きましょう次じゃあ次は理性の TO を決めたいと思います。ね、食べ物ばっかりみたいな。スタンダップですね、皆さん。スタンダップ。ちょっと頑張ってみんな。頑張ってみんな。ファイトファイトって。え、でも分かるよね。理性のは大体。そうだね。分かるよ。絶対分かるよ。え、なんか一緒にいれば分かるかなって感じ。簡単だもん。おお、じゃあこれ理性が食べそうだな。一問目いきますか。せーの、ダラン。じゃがりこで好きなのはサラダ or チーズ。分かって？これはね。でもこれはいつもあれを食べてるよね。じゃあ持ち歩いてるじゃがりこ。うちらは分かるかもしれない。うちらはたまに大きいの買ってくるよね。そうそう、Lサイズがある。Lサイズ。そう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 。超美味しいあれ。ね。じゃあいいですか。サラダだと思う方はまるで、チーズだと思う方はバツお願いします。せーの、じゃん。おお、分かれるやっぱり。丸が多いね。いいですか。じゃあ答えをリサお願いします。正解はサラダです。ってことは丸ですね。おいや、これはわかるよね。いい感じに、うん、正解だねじゃあ次いきますか。せーの、ポン。リサはどっちが好きでしょう、うん、麻婆豆腐おは小籠包。いや、あのね、結構ね、中華食べるんだよ。あ、そうなんだ。好きなんだ。そう、でもこれちょっとわかんないな。いや、どっちだと思う。え、両方大好きだよ。両方大好きだけど、私が好きなのは小籠包。私が好きなのも小籠包でも麻婆豆腐はね、あんまり辛いのよりはーってなるから。なるほどね。あ、今のヒントじゃないですか。今のヒントですねじゃあ、でも小籠包は小籠包熱々熱々だからあっちってなる。あー、なるほどね。さあ、わからないじゃあ小籠包だと思う方はバツで、麻婆豆腐だと思う方は丸でお願いします。せーの、じゃん。おー、バツが多いですね。じゃあ、リセ、正解お願いします。正解は小籠包です。おー、なるほどね。おー、順調に減ってっちゃってますね。頑張ってね。じゃあ、ファームは小籠包が多いってことだね。小籠包ね、美味しいよね。美味しいよね。難しい感じだね。じゃあ、次いきますか。はい、次いきます。3問目、じゃらん。残ってね。どっちが好き、ディズニー or USJ？ なあ、山梨だからさ、なんかどっちも行きたいんだよね。中間、確かに中間にあるね。山梨をバカにする。してない、してない、してない、してない。いいねってことだよね、今の。山梨もいいよ。そうだよね、自然だしね。じゃあ、ディズニーだと思う方はまるで、USJ だと思う方はバツでお願いします。はい、せーの。ポン。おお、丸が多いぞ。あ、バツも、でも2人ぐらいです。ね、うん、いいですか。いいですか、ね、じゃあ、答えは、せーの。ディズニーです。おー。それはね、この前行ったし。ディズニーこの前行ったもん。え、すごい。USJ 行ったことある？ない。あ、ないんだ。あ、そういえば富士急ランドもね、山梨だからね、うん、あ、そっか、書けばよかったと思ったんだけど、行ったことない。あ、行ったことないの？怖そうだもんね。行こうよ。さあ、次に行こう。じゃあ、次行っていきましょう。はい、じゃらん。これ考えたよ。はい、リサは、リセは誰だ？誰ですか？リセは外国や遠い場所に行きたくありません。なぜでしょう？丸、飛行機が怖いから。バツ、英語が話せないから。さあ、どっちでしょう。なんでしょう。あ、これでも結構握手会とか来てる人は分かるかもしれないね。あ、分かるかな。よく話してるよね。そうだね、話してる。まあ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 、あんまり言うとあれなので。はい、えじゃあいいですか。なんでしょう。せーの、じゃん。おー、分かれた。なんだ、分かれたぞ。じゃあ答えは、せーの、丸。あれ、あ、丸だ。丸です、丸です、丸ですね。丸英語、英語得意だよ。ここに英語得意だよ。英語得意だよ。ハロー。ハロー。じゃあ次に行きましょう。はい。第5問目。リセが好きなのはどっち？これ分かるね。枝豆 or キュウリ？これ絶対分かるじゃん。え、待って待って待って。枝豆も好きだよ。キュウリも好きだけど。そうだよね。あんまり喋るとなんかこの人怖いから。あ、でもそれどう？でもコッシーはちなみに枝豆だよ。私枝豆食べてるよね、キュウリ。でも本当は枝豆が好き。食べてるっけ？キュウリ？怖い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 。騙されるな。演技派だぞ。じゃあいいですか？じゃあ枝豆だと思う方はまるで、キュウリだと思う方はバツでお願いします。せーの。ダン。おお、みんなバツだ。ですよね。ってことは、せーの。キュウリです。おお、知ってるな、みんな。じゃあちょっと巻きでいきましょう。ね、次は、リセは、漫画と小説どっちが好きでしょう？いいですか。じゃあ漫画だと思う方はまるで、小説だと思う方はバツでお願いします。せーの、じゃん。
おお割れた。割れるね。悩むな悩むな。え嘘考えてないの。考えてるよ。じゃあ答えお願いします。どっちですか。漫画です。おおってことはバケの方は、あれ聞いて聞いて聞いて、残り3人。小説はそのこうやって見てるだけじゃ分かんないじゃん。漫画はねちゃんと絵までちゃんと書いてあるから。そうだね、そこがいいの、ね、なるほどね。ではでは次に行きますか。漫画評論家。はい次、これを書いてはどっちが好きでしょう。マックのポテト、それかモスのポテト。あーいやーどうなんだろう。結構分かれるよねこれ。じゃあいきますよ。マックだと思う方は丸で、モスだと思う方は×でお願いします。せーの。おーみんな×だ。ってことはみんなモスだと思うということで。へえ。いや私もマックだと思うけど。いや分かんないな。私もマックだと思った。いきますよ。じゃあどっちですか。せーの、マックでーす。あー全滅ということはあるよ。あるっけ。ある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 。ということはポテト、そうね、まあ、余らなかったので、そうです、3人の最後まで残ってた方3人ともあの理性のチェキをプレゼントしたいと思います。イエーイ、ありがとうございま す, いますちなみにちょっと次の問題やって。これが、あと10秒ね、10秒。これが一番これ、ね、やってほしかったの。じゃあこれ一番マックのポテトはふにゃふにゃとカリカリ、どっちが好きでしょうか。いいですか。せーの、ダン。みんなどっか分かってるな、みんな。あやっぱりふにゃふにゃだよね、うん、あふにゃふにゃが好きなんだ。ふにゃふにゃが好き、ふにゃふにゃが好き。2回言った。まあでも私もふにゃふにゃが好き。だよね。そうだよね。そうだね、みんなそうだ。ということで以上、リセとコッシーの TO は誰だゲームでした。イエーイ。それではここでリセとコッシーのソロ曲披露のコーナーに移りたいと思います。はい、まずは誰ですか。はい、コッシー。ありがとうございます。お願いします。はい、最後のあれだね。最後のあれだね。最後のあれだね。そうですね。今日5人しかいないんですけど、私たち7人になってから約2年ぐらい経ちました。2年経って、でその中でもすごいメンバーと一緒に嬉しい思いだったり悔しい思いだったり悲しいことあったり、みんなで分かち合っていろんな思いをして、頑張ってきました。私の歌は皆さんも知っているようにいつもありがとうという題名なんですけど、すごい感謝を込めて皆さんにいつも歌ってるんですけど、今日は後ろにいるメンバーたちにいつもありがとうということと、皆さんに今まで本当にありがとうございましたという感謝を込めて歌いたいと思います。聴いてください。いつもありがとう。
次はリセ。はい、塩川リセです。今日来てくれて本当にありがとうございます。メンバーと会ってから本当にあっという間だったと思うし、なんか本当に楽しかったし、だから今日は今までのまとめとして本当に楽しみたいと思って歌います。聞いてください。それでは皆さん最後の曲に盛り上がっていきたいと思います。それでは聴いてください。 Never Stop。 1, 2, 1, 2, 3。 止まらない想いを届け、輝く日に君まで届け。 Let me go。 Please don't stop。 希望を Kiss you.